私は心の声に従うことで精神状態が良くなるということを知っています。私は好きなことをやることで心の状態が良くなるということを知っています。私は好きなことをやってもいいんだよと自分に語りかけています。私は嫌なことはやめてもいいんだよと自分に語りかけています。私は損得感情ではなく、自分がどう感じるかを判断基準にして生きています。私はしなければいけないことよりしたいことを優先します。私はしなければいけないことを減らすためにはどうすればいいかと考えています。私はしたいことをどんどん実現するためにはどうすればいいかと考えています。私は当然のように自分の幸せを追い求めます。私は何々しなければいけないという頭の声より、何々したいという心の声を大事にします。